グランドホテルタナチュではご宿泊ご宴会を承っております。また各レストランでは真心こもったサービスと多彩な味覚で皆様のお越しをお待ちしております。乗車時にパスモ、スイカなど交通系 IC カードをタッチされなかったお客様は乗務員へお申し出ください。